皆さんこんにちは。チャオツ MTG チャンネルです。このチャンネルでは MTG アリーナのスタンダード戦っていく動画を配信しております。MTG やってるよという方はですね、ぜひチャンネル登録、グッドボタンしていただけたら非常に喜びます。はい、今回使うデッキはですね、油二段っていう風に名前つけてるんですけど、シンプルに油カウンターをマシマシにして2段攻撃で殴ろうっていうデッキですね。はい。で、油カウンターって何ぞやっていう話なんですが、今回ポイントとなるのがこのカードです。肉体からの解放1マナインスタント。対象のクリーチャー1体を、クリーチャー1体対象として、ターン終了時までそれはプラ22の修正。で、それの上に油カウンター2個置くっていうデッキですね。22のパンプアップはわかるんですが、油カウンターなんぞやっていう話ですが、ファイレクシャーの完全なる統一から出てきたメカニズムですね。油に体が侵されてファイレクシア化しちゃうよ、完成化しちゃうよっていう、そういったストーリーなんですが、油カウンターが置かれると何らかの恩恵があるみたいな感じなんですよ。で、これ、ファイレクシアンですね。ファイレクシア化しちゃったファイレクシアンがこいつらなんですが、こいつはね、1マナ01なんですが、油カウンター1個置かれた状態で、出てくるトランプル。で、油カウンター1個につき、プラス10の修正を受けるっていう感じですね。で、クリーチャーアーティファクト自分のやつが落ちるたび、墓地に落ちると油カウンター1個置くと。つまり油カウンターがあると、どんどんプラ1111って感じで、クリーチャーが落ちると111って油カウンターがね、置かれて強くなっていくと。そういったやつですね。もう一つが進化する適用体ですね。これ油カウンター1個置かれた状態で場に出ると。で、油カウンター1個につきプラ11の修正。で、これでないクリーチャー1体が戦場に出たとき、こいつのパワータフネス上回ってたら、こいつより強いやつで出せたら、こいつも強くなるよ。ってことで、油カウンター1個置くっていう感じですね。はい。なんで、要するにこの2つは、油カウンターで、が多いほど強くなっていくっていう、そういったクリーチャーなんですよね。じゃあこれ何なのかって、これを使うとどうなるのかっていうと、例えば進化する適用体の場合、11で出てきて、プラ22で油カウンターが2個置かれるんで、これがね、5になるんですよね、一旦。だから2ターン目にいきなり、55のクリーチャーが出るっていう感じです。で、ターン終了時までプラ22ですけど、油カウンターが残るので、次回、その次のターン以降ですね。それは、33になると。そういった感じのカードなんですよ。で、あとはですね、ここら辺はクリーチャーを持ってくる系で、あとはこいつも強くて、改善されてるクリーチャー1体につき20の修正なんで、例えばフューズリンク適用体、無法物の並びだったら、こいつが、53になりますね。油カウンターが塗ってるのも改善となりますから、これも、強くなるという感じです。あとはスパイダーノーム、膨れた汚染者。ここら辺の油カウンターは小3カウンター、結構昔に小3っていうメカニズムがあったんですけど、小3カウンターみたいな感じですね。油カウンター毎ターン取り除いて、なくなったらこいつ生贄に捧げるっていうカードですけど、はい、こいつも油カウンターとなっていると。で、あとはですね、これ4積みなんですけど、総合化ですね。呪文コピーするのと、2段攻撃付与させるどっちか選ぶやつなんですが、これがね、非常に強いと思います。例えば進化する適用体に肉体からの解放をつけて55になった後に、こいつで2段攻撃したいんですよ。そうするといきなり10点みたいな感じの、みたいな感じ。通ればの話ですよ。3枚使うからね。結構ね、ハードルも高いかもしれませんけど、これ、一番やりたいのは主にこれ。こいつらに油乗っけて2段攻撃。もうこれだけのために作ったデッキです。はい。これですね。これ夢があるんで、じゃあ早速使っていこうと思います。はい。よろしくお願いします。記念ハザード森、肉体からの解放、無法者、ライリ戦争術、膨れた汚染者、スパイダーノームっていう感じですね。さあ、まずは無法者を出して、攻めていくかな。肉体からの解放が、適応体と、進化する適応体と、ヒューズリンク
と、非常にシナジーがあるんですけれども、なかなか引かないですね、初手で。無法、進化する適応体4枚、ヒューズリンク4枚で8枚積んでるんですけど、引かない。微妙ですね。それのデッキをちょっと作ったんですけれども、なかなか。しまってミスったわ。喋ってましたら、ちょっと、ミスりました。カープルーザンの森から、無法物を出しとけばよかったです。あっちゃー、早速ミスりましたね。ごめんなさい。いや、ちょっとカジュアル気味で、配信しております。そんな感じですが、フレタオ戦車を出しました。はい。どうしようかね。これね、フレタオ戦車で2段攻撃付与すると、毒性につきますね。てかあれか、増殖するか。だから、毒性4ですね、これ。トランプルで行くか、それとも、スパイダーノーム出すか。これ、スパイダーノーム出してから無法物出すと改善してるクリーチャーなんで、プラ20になりますね。スパイダーノームが、やっぱり、ちょっとあれですね。ちょっと早く攻めようかなというところで、スパイダーノームを先に出します。なんかね、結構白と赤なんで、相手が。結構重ためのクリーチャーが出てくると厄介だなっていうところで、早い段階で、スパイダーノームとか、ミッドレンジでゴリゴリ攻めていこうと。そういった感じです。相手ピアナラーですね。横転か飛行機械がバシバシ出てくる可能性がありますね。ナヒリの戦争術で、でももったいないか。レンの決意ですね。はい。さあ、どうするかな。さあ、スパイダーノームの油カウンターを取ります。はい。スパイダーノームは油カウンターがなくなったら生きることができません。はい。とりあえず44と55でアタック。そうだよね。スパイダーノームはトランプルじゃないんで、ブロックすればダメージ通りません。なんで、向こうからしてみれば、フクレタオ戦車よりスパイダーノームを、優先したいでしょう。そういう場合は、フクレタオ戦車を2段攻撃にします。はい。これで、そうですね。まず、これ、ポイントがあって、まず1段目で、増殖を行います。そうすると、ファザードの油カウンター、スパイダーノームの油カウンターが増えます。これで、はい。で、2段攻撃の2段目。はい。これでも増殖を行います。で、相手6性6になって、ファザードとスパイダーノームも増殖と。はい。そうすると、これをやることによって、スパイダーノームの寿命が長くなります。延命措置ですね。はい。はい。スパイダーノーム長生きしてくれ。はい。ナヒリの戦争術やられましたね。こっちも入れてるんですけれども、相手も打ってきました。これはね、余剰ダメージがあったら一番上のカードを見るっていうね、見てね、整えてもいいっていうやつですが、はい。無謀なる、そうだね。それ使えますよね。なんか、レンの決意より絶対そっちの方が使えるかなっていう思うんですが、あとは、アタックしてきたね。ちょっと飛行機械が、ちょっと、増えてきた感じはあります。これ肉体からの解放は、その油カウンター分パンプアップする、その適用体ヒューズリンクっていう、さらに強くするっていう、そういった、感じでですね、入れてるんですけれども、スパイダーノームに使った場合は、プラ22と、あとはあれですね、寿命を長くする。これもまた、スパイダーノームの油は寿命なんでね。さあ、そろそろスパイダーノームも、でも、勝ちましたね。ありがとうございます。はい、よろしくお願いします。いいバランスかな。まずは1ターン目適応体を出して、で、無法物も出しましょうか。無法物はね、改善してるクリーチャー1体につき、プラ20の修正を受けますから、適応体で、強くなります。
敵応対はね、油カウンターがね、1個乗った状態で出てくるんで、改善扱いですね、これ。なんで、無法物も、そうです。強くなります。ね。これがね、無法物とかヒューズニングとかを、出して、無法物が、出すとですね、それ、両方とも油カウンターが乗ってるんで、これいきなり5-3だったりしますね。相手千年暦ですね。これ、あれか千年暦で赤使ってるってことは、これ完全なる統一疑惑がありますね。これカウンターが乗って、もしかしたら、あれですね、火力でアタックしてくる可能性があります。これ、とりあえずさあやっちゃいますよ。これ肉体からの解放。進化する敵応対に、プラ22の修正なんだが、油カウンターもさらに2個乗せるということで、プラ44ですね。はい。で、次回以降も油カウンターは残り続けるんで、次は44ですね。これでいきなりもう9点です。千年暦に油カウンター乗っけてどうなるんだちょっとあれですね、カウンターがバチャバチャしてますねこれテーブルトップでやったらあれですよ。カウンターどれがどれだっていうやつですね。はい。さあ、ブラブラスクのヨーコロが出てきました。こいつはね、強いよ。これね、早速っていうよりかは、もうあれかな。勝ちました。ありがとうございます。はい、よろしくお願いします。森、動線の地高と山、肉体からの解放がダブってますね。これあれだな。これ進化する敵応対めちゃくちゃパンプアップできそうですね、これ。これは強いんじゃないか。さあ、相手も、てか相手1段目、熊野ですと、赤単の可能性がありますね。はい。さあ、すべて攻撃しますか。これは肉体への回復をダブルで使っちゃうか。はい、これで55です。これで9点。はい、めちゃくちゃ強い。次55ですね。早速残り11点です。これ2ターン目で9点削れるのめちゃくちゃでかいですね。騒音の害獣か。これ、まだ止まらないですね。騒音の害獣、落ちると、墓地に落ちると自分のダメージ、パワーの分ダメージ与えることができますが、2点な、でもちょっとあれですね。これ、2体いるとちょっと厄介です。てかあれだな、ヒューズニング、ハザードでもよかったか。いいや。とりあえず、これ、こっち落としときます。これ、同時ブロックすると、例えば、ブロックだけで3点。で、墓地に落として、悪獣の効果で3点で、6点圏内までは止まるんですよね。なんで、これで OK。次、あれですね。敵用対、救いも出てきました。これで、やばいです。横展開でどんどんゴブリンが出てきます。相手マナフルカップ。うわ、これ来た。勝ちました。これあれですね。ファザードで、油カウンターを敵用対に乗せる。はい。で、とりあえずアタックで2段攻撃付与ですね。来た。これがやりたかったんですよ。はい。これで2段攻撃付与します。はい。で、残り11点から、これ、はい。まず6。で、2段攻撃2段目。はい、勝ちました。よし。ありがとうございます。